皆さんこんにちは。私は中之島キリスト教会の牧師で国分博と申します。よろしくお願いいたします。今日は7月12日マルコの福音書5章1節から20節、霊に疲れた狂人からイエスの証人へです。マルコの福音書5章1節から20節。こうして彼らは湖の向こう岸ゲラサ人の地に着いた。イエスが船から上がられるとすぐに汚れた霊に疲れた人が墓場から出てきてイエスを迎えた。この人は墓場に住み着いており、もはや誰も鎖を持ってしても彼をつないでおくことができなかった。彼はたびたび足かせや鎖でつながれたが、鎖を引きちぎり足かせも砕いてしまったからで、誰にも彼を抑えるだけの力がなかったのである。それで彼は夜昼となく墓場や山で叫び続け、石で自分の体を傷つけていた。彼はイエスを遠くから見つけ、駆け寄ってきてイエスを拝し、大声で叫んでいった。意図高き神の子、イエス様、一体私に何をしようというのですか？神の御名によってお願いします。どうか私を苦しめないでください。それはイエスが、汚れた霊よ、この人から出て行けと言われたからである。それで、お前の名は何かとお尋ねになると、私の名はレギオンです。私たちは大勢ですからと言った。そして、自分たちをこの地方から追い出さないでくださいと懇願した。ところで、そこの山腹に豚の大群が飼ってあった。彼らはイエスに願って言った。私たちを豚の中に送って彼らに乗り移らせてください。イエスがそれを許されたので、汚れた霊どもは出て行って豚に乗り移った。すると2000匹ほどの豚の群れが険しい崖を駆け下り、湖へなだれ落ちて湖に溺れてしまった。豚を飼っていた者たちは逃げ出して、町や村々でこのことを告げ知らせた。人々は何事が起こったのかと見にやってきた。そしてイエスのところに来て、悪霊に疲れていた人、すなわちレギオンを宿していた人が着物を着て正気に帰って座っているのを見て恐ろしくなった。見ていた人たちが悪霊に疲れていた人に起こったことや豚のことをつぶさに彼らに話して聞かせた。すると彼らはイエスにこの地方から離れてくださるよう願った。それでイエスが船に乗ろうとされると、悪霊に疲れていた人がお供をしたいとイエスに願った。しかしお許しにならないで彼にこう言われた。あなたの家、あなたの家族のところに帰り、主があなたにどんなに大きなことをしてくださったか、どんなに憐れんでくださったかを知らせなさい。そこで彼は立ち去り、イエスが自分にどんなに大きなことをしてくださったかをデカポリスの地方で言い広め始めた。人々は皆驚いた。
イエス様たちを乗せた船はゲラサ人の地に着きました。でするとそこに一人の悪霊に疲れた男が現れます。でこの人は悪霊に取り憑かれてずっと苦しんでいる人でした。この悪霊に疲れるというのはどういう状況なのかというのは理解することが非常に難しい状況だなというふうに思います。少なくとも彼が正気ではない、おかしくなっていることは間違いがない。でもその正気でないのが単なる精神病のようなものではなくて、自分の霊ではない他の霊に取り憑かれてしまって、そしておかしくなってしまっているという、非常に特殊な状況にあるわけですね。でこういう人には何かこう病の癒しということでは対応できません。あるいは何かこう治療するというようなこと、何かカウンセリングをするというようなこと、そういうことで対応できるような問題ではないんですね。ですから彼の周囲の人々はサジを投げて、もう彼から近づかないようにしようと、できるだけもう遠くにいてくれと、そういうふうに思うだけで放置されていたようです。ということは、結局誰にも相手にしてもらえずにものすごい寂しい思いをしているということですよね。彼は心の一方においては自分の霊がありますから、ちゃんと物事を考えるという面もあるわけですね。ですから本当はきちんとしたまともな生き方をしたい、そしてまた他の人々ともきちんと心と心が通うような、そういう生き方をしたいという願いがあるはずです。にもかかわらず霊に取りつかれて、そしてもう人に嫌われるようなことばっかりしてしまう。叫び声を上げたり暴れ回ったりして、そして全然自分が生きたいと思う生き方ができないでいる。本当に気の毒な人ですよね。イエス様が彼を癒されたのは本当に彼のことを気の毒に思われたからです。かわいそうな男だと。で本当は自分がやりたいことじゃなくて自分がやりたくないことをさせられてしまっている。だからこの悪霊から解き放ってあげたいというふうにイエス様は思われたんですね。その代償は少し高いものになりました。でそれはたくさんの豚が犠牲になったんですね。人間の犠牲ではなくて豚の犠牲ですから、人を救うためだからしょうがないというようなふうにも思うんですけれども、それにしても非常に大きな出来事が起きました。こうして正気に帰った人をその地の人たちが見たんですね。この人たちはおそらく豚が大変なことだということでやってきたんだろうと思うんですね。たくさんの豚がいっぺんにね崖を下って、そして湖に溺れ死んでしまうなんて、そんな現象は本当にこう珍しいことですから、驚きを持ってやってきたことでしょう。そしてでそれがなぜ起こったのかっていうことが分かったんですね。でそれはイエス様があの悪霊に取り憑かれた男を救うために豚は犠牲になったんだということが分かったわけです。そうした時に人々はどうしたでしょうか。人々はこの狂っていた男が正常になったということを喜ばないで、豚が死んでしまったということを悲しんだんです。そしてこんなにひどいことをしてくれたこのイエス様がこの地にいると困るというふうに思ったわけですね。不愉快だったんでしょう。とんでもないことをしてくれたというふうに思って、でもイエス様に対してなんかうっかりとしたことをすると今度は自分たちに何か大きな危害があっても困りますので、申し訳ないけどこの地から去ってくださいというふうに、そういうふうに言って、結局イエス様は拒んでしまったんですね。非常にこれ残念な話だなと思います。で彼らには大きな恵みの機会が本当はあったんですね。この悪霊に取り憑かれた男は癒されたわけですから、その地には他に病人いないんでしょうか。イエス様どうぞ助けてくださいというふうにお願いしたい人なんか一人もいなかったんでしょうか。そんなことはないでしょうね。
あるいはイエス様の教えを聞かせてくださいというふうに、そういうふうに願う人はいなかったんでしょうか。いや、きっといたと思うんです。あ、聞きたかったのにね、行っちゃったの残念っていうふうに、そういうふうに思った人たちだっていたことでしょう。で、素晴らしい機会があったのに、こんな男を助けるために豚を犠牲にしやがってというふうに、そう思ってイエス様を去らせてしまった、まあ、非常に残念なことですね。まあ、この時にでもイエス様はただ去るんではなくて、置き土産を置いていったんですね。それは正気に帰った男です。で、彼はイエス様のお供をしたいというふうに願いました。自分を正気にしてくれたイエス様、そして本当に自分のようなものを大事に思って、この本当に大きな御業をしてくれたイエス様に心から感謝してついていきたいと思ったんです。でもイエス様はそうさせなかったんですね。そうじゃなくて、あなたは自分の家に帰りなさい、家族が喜ぶよ、あなたが正気に帰ったって家族は絶対喜ぶから、そして神様がこんなに素晴らしいことをしてくれたんだって証しをしなさい。イエス様ご自身はそこでちゃんと御言葉を語ることができなかったから、あなたが私に代わって神様の素晴らしい御教えを伝えなさいって、こういう置き土産をされたんですね。まあ本当にイエス様って味なことをなさいますよね。無駄なことはされないっていうんですかね、ちゃんとお考えを持って一つ一つのことを行われるんだなというふうに思うんです。素晴らしいイエス様の御業に心から感謝をいたしましょう。あなたが証しをする場所はどこでしょうか。正気に帰った男は自分の家で、自分の土地で証しをするようにイエス様に命じられました。まあ、基本的に私たちは自分が置かれている場所にとどまるように召されていると思います。まあ、ある時には他の場所に行くようにと召されることがあります。でも行ったならばやっぱりその場所にとどまるんですよね。ですから私たちは基本的に自分の置かれている場所を本当に大事にしなければならないんです。自分が出会う人、自分がよく知っていて、そしてこの人だったらば自分の言葉を聞いてくれるという人で、その人があなたが証しをするべき人です。あなたの話を聞いてくれないような人に聞いてもらうというのは、それは大変ですよね。まあもちろん聞いていただきたいとは思う。聞いていただけるように信頼を得ていく努力っていうのは本当に大事なことだと思います。でもすでにあなたの言葉を聞いてくれる人がいるならば、その人はあなたが話す言葉をきちんと理解してくれるはずです。私を救ってくださったイエス様について聞いてほしいというならば、決して嫌がらないんじゃないでしょうか。そういう人がいる、与えられている、そのことを心から感謝しましょう。そしてその人のところにぜひ行かせてください、話させてください、チャンスを与えてくださいと、本当に神様に心から願おうではありませんか。お祈りをいたします。愛する天のお父様、正気に帰った男はイエス様に自分の証しをするようにと召されました。それは決して彼だけではなくて、私たちにも与えられている使命だと思います。自分の言葉をちゃんと聞いてくれる人というのが必ずいるはずです。その人こそ私たちが語るべき相手です。信じて、そしてまた神様の導きを求めて証しをしたいと思います。どうか用いてください。イエス様のお名前によってお祈りをいたします。アーメン。
します。